テニスのウィンブルドン選手権、杉山が女子シングルスに登場し、四大大会61回連続出場を達成。しかし杉山にとってシングルスは大スランプ中。1月の全豪オープン以来勝ち星がなく、ツアー8戦連続で初戦敗退と結果の出ない日々が続いていました。そんな辛い日々をフルハウトのように芝の聖地で躍動する34歳、常に先に攻めることを意識したと、持ち前の攻撃的なテニスで主導権を得ます。先にマッチポイントを奪うと、最後は相手のボールがアウトになりストレート勝ち。歓喜余って天を仰ぐ杉山、5ヶ月ぶりのシングルス勝利にコート上感激の涙を流しました。いや本当にダブルスでは結構今年より頑張れてると思うんですけれども、まあ、シングルスでの勝ちが本当なかったので、久々に勝利できて、まあ、今まで本当長かったので、そういう意味ですごく嬉しくてつい涙が出てしまいました。一方、5年前の覇者シャラポワは苦戦しながらも初戦を突破します。相手の鋭いストロークに攻め込まれながらも技ありのロビングショット、パワーだけじゃない華麗なテクニックで2度目の優勝を狙います。